7。一瞬下がりたい、一瞬下がりたい。一斉のーで声を上げて、ドゥルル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 いや、ニカスジジイオファーしてんだ。勝って気持ちよく寝たい。何色？走ってる楽しいコースどうですか？走ってて楽しい。基本みんなそれ選んでると思うんだけど。そう、そうやなと思った今。ナイス。楽しいコースだ。最高。ジャングル来た。いいね。ボルケニオン。ここ本当好き。マウンテンだったし、もうバカになってるかも。TA 以外でショートカットがまだできひんのよね。TA でできるアピールやめてください。いや、ごめん、そのレベルの人がいると思ってなくて。はい。綺麗なセンター返し、綺麗に返されたはい、顎持ってかれたよこれ。モイスさんなんかずっとディスコード光ってる。光ってた、バグってる。あ、バグってる。まあ、魅力感度が。ナスメ投げる？投げない。投げろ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 。やっちゃえやっちゃえやっちゃえ。ゴーゴーゴー。やっちゃえよナスメ。やったこれ。やった。最高な。やったヤジがすごい。ああ取られへんかった。捨てたい。もう早い。俺の目の前でな。もう切れどころ。トタちゃんもしかして赤さん？やばい、もう一生巻いてん。あの勘弁してください。頼みますよ。お願いします。いつまで持っていけばいいのこれ。ジャンプアクション2個目です。ジャンプアクション2個目で吐きましょう。吐きました。一生持っててほしい。なんならあ、ごめん。リンゴさん吐いて。大切だ、ごめん。いきます。せーの、ここやだー。これで、これでアベちゃんにはいかない。リンさん引いてこ。やだー。いやー、暗い持ち主。お前殺すぞ最初。怖い怖い怖い。シンプル怖い。怖いよ。怖いよ。さすが予告。さすが予告。怖い。見切るぞ。そんなこと言わんといて。恥ずかしいから。落ちたな、確かに。聞いてた。聞いてー。あかん、もうむちゃくちゃ。頑張って。頑張って。いや、韓国か。ロンギどこやったっけ。言ってたやろ。やばい、言ってないやろ。え、畑坂さんすいません。この砂場みたいなところやったっけ。畑坂さん、まあそうそう、そんな感じ。ないくらっちまえ。うまいぜー。ないくらっちまえ。まだレース終わってねって。レース終わってねえ。終わってねえだろ。それで順位下がってるからね。うわぁ、えぐ。神さんさー、超気持ちいい、超気持ちいい。エグさんだね、俺はいけなかった。ゲンさん強いよそれ。オフでーす。頑張ったぜ。ナイスー。イレギュラーすぎるだろ。2人とも走ってるところが。クッソ性能がいるけど、何まだゴールしてない。耐え耐え。めっちゃラッキーが続いた。キラーサンダーキラーって引いた。すごいな。すごいね。強すぎた。キラーで回避してたんだサンダー。そうそうそう。ね、いや、おまおじさんちゃんとやってたら多分 G 取れてましたよ。でもあれ。ドンキの場所覚えてたら。お。ドンキで生えてれば回避。システムやってる？システム。うん。いや、しゃおもろいやん。何だっけそのでっかいウツボのところ。ウツボ、パックン、パックン、あ、これね、神殿、神殿、パックン神殿。走り方がようわからない。そこだから選ぶんだよ。どういうこと？え、駆られる我々もしかして。え、だから練習のために走る。あー、偉い。おー、なんて前向きなんだ。向上心がある。でも本番っていつなんだろう。わからん。確かに練習だけして何もないみたいな、なったら悲しい。マジで悲しい、それは。マジか。ラウンジやりましょう、ハイブリさんも。ラウンジやりましょう。誘ってくれたらやりたいんだけどね、誘われないと基本的にやんないんだよね。
メンタル病みますよ。誘うセリフ文句として一番ダメでしょそれ。誘ってない。いや本当に一緒に病みましょう。なんか俺40歳超えてゲームで病みたくないんやけど。やられる前に消す。とりあえずね、慎太郎もその道を歩んできたよ。危ねえんだもんだ。いや押されたね。あくそ取れなかったか。あやべ逆ぐらい。ええー、やられる前になんか死んでった。するしろ。オッケー。するでいってね。バナナ何も取れない。やばい。ミキさん大丈夫？ダメです。大丈夫です。ダメじゃない。ダメじゃないから。頑張ってよ。ダメじゃないからね。ダメージ3。ああどう言ってたのに切るよちゃんと。ああマス。俺。ねえ。二人やった二人やった事実。いやー。バナナ一個で。払いそれのせいじゃないじゃん。完全に払いせいそれも。いやあれ本当ハタツゴのせいよな。バナナ当たったのせいよねあれは。あいつ俺のバナナに当たるから。永久に打ち切る。ああハタツゴ。そうならそういうしまった。ずっと俺のせいにされる。危ない。このまま前さん逃げましょう。マップが。OK、前さん逃げよう。逃げましょう。マップめっちゃいいですよ。ありません。え、ちょ、え、ポンチさん？なんでそこでサンシャさん？前に逃げよう、さん。いや、前に逃げよう。まあいいでしょう。前、OK、逃げましょう、逃げましょう。誰や？アモーレ！アモーレ来たら。アモーレ来たら。アモーレ落ちちゃった。ポンチさん、私、コイン木の位置です。どうぞー。なんかこれで赤さんとかじゃないことに乗ります。入ってきたぞ一人。ああ終わっちゃった。ダブル前大量でバナナ。一瞬下がりたい。一生のでこれあげて。ドゥルルルルルル。強い。いやこれ。助けて。さあ。助けてもんだから。助けて。なんだこれ。ゲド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 ゲーえぇー割とお通りじゃーいあ、それなんだこれおだー僕は2歳だったのにおい、サンダー食らってからもう動けなかったんだけど、俺とサンシャ誰も同じ場所でだからもう、あらゆるものに惹かれ続けたずっと回ってたよな、2人でな2人で1分くらいずっと回ってた、同じ場所でリスキル祭りだどまい一番内側でサンダー食らって赤食らってキラー食らって何食らったもうわけわかんないよもう全部食らった多分、うん、パックン神殿ってパックンつけてる割にパックンいたっけいるって言われて魚か石像みたいなあー確かにパックン神殿って言われるサムネパックン要素ないのねサムネにパックンがいないサンゴ礁越えた後の橋の後のグライダー前にあいるーそう、あいるわ確かに下にいるよフルフル見てないいるわドルミのウツボに邪魔されてるやんどう見てもウツボ死んでんのがいいよな確かに確かにしっくりくるパックンの知名度に甘えてるマジでこのウツボの名前なんて言うんだろうなみんな知らんもんなあれあのマリオ RPG でこれでボスがパックンだったんですよこれボスパックンだそうだからパックン神殿っていう嘘を今考えてきました絶対違うマリオ RPG にボスパックンはいねえからなイメージだからなそもそもパックン神殿ってきしょ距離感マジで誰耳なめてがいる耳なめでやめろ耳なめでじゃなくて吐息勢でしょイケボ勝ててねキモカテもうイケボか全部キモかったハーハー言っただけだよあ、わたしナイスルーえ、当たっちゃうのあれ当てんごあそこマジで走ってね、早くうわー、だなーターボたまんの遅いこことかどうすか許してくれ遅いああやめてよ、もうみんな争うのがさハタサコが遅いわけないって信じて走ったのに全然当たったおりんごさすがにねキノコを使いたくてあ、そうかそうかあ、やばい争いはやめた方がいいからねやめましょううえーどうぞ争いやめましょうみんなバッグロが争いやめましょうはい、仲良くいきましょうおでも入れてなんか一斉のおでああなんやねん一割りさせてくるなんすかゲンさん、カウントはカウント待って、今日知ってる人の方が少ねえだろ確かに確かにやった赤さん引いたやーアベレージくんおいつアベレージくん助かった君に届け
届いたよ。やったー。アベレージ君。あ、いた。アベレージ君。ねえ、きしょ。あれ失礼した。あれ？俺に。何してんの？何してんの？何そのミートフィッシュレバー。なんで死んだの？なんで？サンシアさん。わかんない。危なーい。なんです。これは伊豆さん死んでるからハトさんに投げとこう。伊豆さんに赤投げない。絶対投げない。絶対投げない。投げるべきだね。じゃあそれは隙がないんですよ。引けば関係なし。終わった。今日は本当にかわいそう。よく耐えた。終わったね。えらい。テイクグレーダーシュルで勝つ。うまっ。うわ、負けた。マジマジマジで。うまっ。赤投げられた分は返したぜ。テイクだよ。あ、届く。ノリでやってたのがバレてしまった。ついに今までの。でも3位すごいね。うん、ありがとうございます。アベレリさんのおかげです。うん、そうだね。うん、本当に良かった。じゃあ次何のコース選びますか？メタシティ。メタシティ。わかりました。選びましょう。ありがとう。どっちもキャッチボールやったことねえだ。互いにボール取れなかった。二人とも何も考えないでしょ。お互いに違う方向に投げてるよ。とりあえず一応壁に跳ね返ってるからなんとかなる。緊急事態や。どうしました？ん？どうしましたか？アイコス残り1本。死ぬ。あー、死んじゃう、死んじゃう。困った。ヤニカスジジイや。いや、ニカスジジイやばいってな。ヤニカスジジイ。はい。いい返事だ。おー、いい返事だ。告白。こんなにいいヤニカス初めてだよ、僕。こんなにいいヤニカスふかふか畑で取れた新鮮なものみてえな。マジでみんな矢に切れてから、矢に切れてからのブリちゃんあおらんほうがいい。なんやねん、別に俺矢に切れたとこなんかないやろ。いや、矢に切れとアルコール入ってる時のブリちゃんマジであおらんほうがいい。そんなことないよ、いつも死に直結する。そんなことないわ。まあ、この現代社会でマジですると、おまおじさんだからだよ。違うマジで違う、ね、俺以外のみんなにももう、まあいいや、はい、ねえ、なんかあんねんって言えや、はい、おーい、きしょいな、畑さこ。早め。おー、お前マジでさ、次やったらマジで奥歯ガラガラ言わすぞ。してみたい。してみたい。その前消す穴に手突っ込むけどいい。やる側にも強いやつやろ。ゲンさん、青子いきまーす。ゲンさん、やだじゃない。いけんな。なんだよね。食べおいしい。リンゴさん、はい、すごくおいしい。ポンポンリさん、ポンポンリさん、ポンポンリさん、ポンポンリさん。ポンゼ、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 誰かショット構えのバックスの当たった人いる？いないんだ。いや、分からん。何が何か分からん。いないパターンだ。何が何だか分かんないぐらい、爆弾で。あー、爆弾。爆弾吸いたい。入ろ。いいぞ、いいぞ。切れてる。今煽ると怖いです。本当に怖いです。は？あ、ほら。始まった。なんで怖い怖いながら煽ってんの？自分から危険地帯って。煽るよりもイラつかせてたよね、今多分。イライラした。
違いないね。すごかったよ。壮絶やったよ。お酒の場でのブリちゃんたち。壮絶やった。ブリちゃんたち。たち。ブリちゃんの仲間たち。ああ。うちの事務所の人たち？バンドの方々。へえ。もうあの事件。いやもう怖いから違う話しません。やめましょうこれ以上は。そうだね、好きな虫の話とかしましょうみんなで。ヘラクレスオオカブト。ああいいね。わかる。怖かったつもりよね。小学生小学生。マンディブラリス二股クワガタ。なんだそれ。よう出てきたなそれ。虫キングであの金色だったから覚えてるわ唯一も。あーあー。ああ。カワセミアタックとかね。何それ。ランニングカッターね。もう覚えてない。虫キング毎回ラスボスの時にこれが本当に最後とか言って今日出てくんだよな。へえ。何でもそうだね。へえ。ああ。行かせます。行きますよ自分。わあ赤コーラ邪魔。落とし。じゃあ勝負や。流してください。22222222。娘何してんの？熱い！ガツくな。ほう、言うじゃないか。怖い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 。ついにイズさんとの一対一。何何？ピーズ。何をやっとるんや。ごめんね。待ってバナナ一個が剥がせない。対角線。いやー、戦かー。何やってんねー。よーしよしよしいいぞ。俺はちょっと貸しただけだよ。まずいや無理よじれんなこれ。ああ！おありがとうサンシアトゲ消してくれてねー。嘘。ありがとうねー。いやもう当たり前ですよ伊豆さん。二人でワンツーフィニッシュしましょう。二人でワンツーフィニッシュ。あいつが死ぬ未来が見えるな次。任せてください。いやー殺さないで。お前死ねポリス。後ろから赤くてるって。ほんとごめん。情緒おかしい。ふざけんな。あ、またそこ、お前だけはもう早め。くそ。処理。届け。届かないね。届かないね。三者さんに届いた。やばい、トゲ。もうトゲきすぎやって、こんなんゲンさん1位やん。ちょ、ゲンさんの邪魔だけ考えよう。いやもう。うわ。アクションカメいるってやつだね。惜しい。分かった。マジで危なかった。八。まあまあやな。よし。このレースやば。なんか前でいるのこと聞いたん。終わってます。アメリカや。ゲンさんの高笑いが響いてたな。な。嬉しかった。おめでとうございます。三者さん、三者くん殺されたん？あれ、3人走ってたけど、いくつだった？はい。あれ、そういえばね、ワンツーで言ってたけど。どうだったん？ワンツー言ってましたけど、ねえ。もう覚えてないです、ないか、自分が。今さっきの話やん。飛ばされちゃった記憶。もう記憶が消えました。いずこの野郎しか今頭にありません。じゃあ、いずさん、次僕が順位上だったら、何でも僕の言うこと1個聞いてください。じゃあ俺が上の時三者死んでもらうよ。やばいやもう終わりを迎えるらしいぞ。すげえ。怖っ。始まった急に。急にデスゲーム始まったけど。全力で三者君に頑張ってもらいたい。しかもここショットができない。あいいよここそんな俺も強くないし。あじゃあちょうどいい。伊豆さんの強くない。そう強いだけだからねそれ多分。伊豆さんちょうどいいか。NIT めっちゃやってたでしょ。いや動画まで上げたでしょ。世界の伊豆でしょ。世界8位です。じゃあちょうどいいか。じゃあね。相手にとって不足なし。三者も負けてねえよな。そうですよ。アマースマニカ杯2位ですよ僕。そうだよ。お。優勝者目の前にいるのに。あば。ギリギリ勝ったからな。次の弊害が。伊豆さんに殺される前にケンさん殺さなきゃ。ああ、すみません。リンちゃん。やめて。ラグくないリンちゃん。伊豆さんどこ？熱い！いやらしいなこいつらしいよ。危ねえなラッピョン。お前だけは絶対に殺す。いやもうこれ落ちなかったら勝つじゃん。6位かあ、まあ悪くなさそう。うわ、最悪。全然7位だ。疲れた。え、これワンチャン勝った。ははー。もら青よし。全然勝てないやん。全然勝てない。どこに希望感じたの？ということで、三者さん、ちょっと。三者さんが
現実世界からログアウトされるということで表現いいね人生引退配信この後行います嫌だ仮想と土葬どっちがいい生前葬山に埋められて虫に食われて死にたいですね最後みんなの賛美があれチョコマウンテンでいいチョコマウンテン録音して送っときますじゃん